8分でわかる室町幕府滅亡。3、1573年2月13日、義昭は信長を倒すために挙兵。まず側近、山岡景朝を近江の国へ派遣します。そこで幕府軍を結成し、今方と石山に砦を築いて立てこもりました。この動きを知った信長は、柴田勝家、丹羽長秀、明智光秀、八谷頼高に今方と石山の砦を攻略するよう命令。24日、織田軍は石山砦攻略に取り掛かります。未完成だった石山砦は織田軍の攻撃に耐えられず、26日に攻略されました。29日、織田軍は今方砦攻略に取り掛かります。今方砦も織田軍の攻撃に耐えられず、その日のうちに攻略されました。